左スロープを上がって左が多機能トイレ入り口です。左スロープを上がって右手前が男子トイレです。右奥が女子トイレです。左スロープを上がって左が多機能トイレ入り口です。左スロープを上がって右手前が男子トイレです。右奥が女子トイレです。